人見知り発動どなたでしょうか。はい、小坂さん、なんか3月になんか久しぶりにここに戻ってきて、なんかみんなと MV の振り付けとかをしてたんですけど、なかなかみんなの顔がちゃんと見れなくて、ずっと床と目を合わせるっていう1ヶ月ぐらいを過ごしてました。なんか向こうが気使ってほしいよな。なんかこう話しかけてくれるとかさ、ちょうどいい話しかけ方ってあるじゃん。でもなんかそういうメンバーもいたんじゃないの。いるかな、うん、気使ってくる。いなさそうだけどな、俺の話しかけと。これで聞いたらいるでしょ。小坂、その中でも話しかけてきてくれた子いる、うん、ダブル佐々木のお二人が。なんで見たその顔。こっちカメラあればな。すごい顔してない。ダブル佐々木が話しかけてくれた。なんかよく私が下向いてたら、その覗き込んで目を合わせに来てくれたりとか、すごい話しかけてくださって。これはマジで好感度上がるね。ダブル佐々木もっと言って。ナジャグランディーバーいましたけど。